東フリジアの平野の朝霧北ヨーロッパ平野の範囲、ドイツを中心にした地形図北ヨーロッパ平野、ドイツ語、ノードドイチャスティフロント、ポーランド語、ニッツスロドコユラピージスキー、英語、ノースヨーロピアンプレーンは、中央ヨーロッパ北部に広がる平野、中央ヨーロッパ高地や図デーテン山地、カルパティア山脈の北、および北海、バルト海の南を東西に伸びており、ベルギー、 オランダ、ドイツ、デンマーク、ポーランドの各国にまたがる。東は東ヨーロッパ平原へとつながり、合わせてヨーロッパ平原を構成する。ドイツ北部の平野は北ドイツ平野、ポーランドの平野はポーランド平野とも呼ばれる。標高は海抜0メートルから海抜200メートルで、主に森林と農地として利用されるが、沼、湖、ヒースなども散在する。 北の海岸沿いには砂丘、及び干潟や石湖が広がる。北海沿岸では、エムス川、ベーザー川、エルベ川が流入する、バッテン海、バルト海沿岸では、オーデル川川口のシュチェチン湾、ビスワ川川口のビスワ湾、ネマン川河口のクルシカイなどが代表的なものである。平野の西部のライン川河口付近は、ネーデルラントと呼ばれてきた。北ヨーロッパ平野には、 氷河地形が残る。最終氷期には、スカンジナビアから伸びる氷床の南端があり、氷河が削った後にできたモレーニや波形の谷、氷床の辺縁に沿って、川が流れた後である、東西方向の幅の大きな谷が形成された。ドイツ北部やポーランドを流れる大河は、こうした谷に沿って流れている。ありがとうございます。